ガードハングはこの先に追いやった。日が経ってたから気をつけて。そいつを話せ。ん？なんだお前は、仲間か？なんだ、誰かいるのか？あ、助けに来てくれたんだな。なあ、あんたら、暴れ！そら、どういうつもりだ！もうやるしかないよね。死にたくなかったら、町を出ろ。はい！世界の果てに消え去ります！私だって、するときはするよ。服、あるのか？ないけど、用意するの。どういうのがいいかな。マーレさんには内緒。ただいま。おかえり。お散歩？そんなとこ。おい、下に全員集合だ。今から？じゃあ次の作戦は。マリ、店の前でジェシーを待っててくれ。うん。次の作戦、明日決行になった。今から作戦会議。会議の前に報酬をもらいたい。取り込み中だ。会議が終わるまで黙って待ってろ。ティファもすぐ来いよ。本当ごめん。もう少しだけ待ってて。お詫びに。どうぞ座って。何にしましょう。きついのくれないか。どう？好きって言ってくれるお客さん多いんだ。人気なわけだ。お客様、さすがお目が高い。続きましては、当店名物コスモキャニオンでございます。綺麗だ。行かなきゃ。ごゆっくり。ニュース見た？マコーロの爆発は市民の敵、アバランチの仕業だってガンガン流れてるの。ゾクゾクするよね。顔バレしてないからここは安全だろうけど、いろいろ急がなくちゃね。次も一緒なんでしょ？報酬次第だな。じゃあ決まり、私が押すから。ティファが行くことになってるんだけど、あの人思想が揺れてるっていうか、爆弾闘争にも乗り気じゃないから、いざって時にね。こっちも命を預けるわけだから、それならあんたみたいな有能な人の方がいいもの。時間を潰すか。Thank you.
おとなしく待つか。作戦に乗り気じゃないらしいな。今までと同じやり方じゃ何も変わらない、それは分かってるんだ。でもな、かなりピンチ。迷いがあるならやめた方がいい。投げ出してきてたのか。揉めちゃって。そうだ、なんか飲む。ティファ、決起会だ。うまいもんたっぷり出してくれ。うん。次は俺たちだけでやることにする。お前は仕事探しでもしてろ。もともとそのつもりだ。契約がなければ手伝う義理はない。そう言うと思ったぜ。ほら、残りの報酬だ。気持ち上乗せしといてやった。これで晴れて契約終了だ。さあ、悪いが席を外してくれ。身内だけでやりたいんだな。誘ったのにごめんね。みんなと話してるうちに、なんだろう、この闘争とは無関係のクラウドに頼りすぎかなって。ジェシー、まだか。あ、今行く。本当ごめん。気にするな。会の後でゆっくり話したいな。気遣いならいい。ジェシー、我慢の限界っす。あ、じゃあ後で。ごめん、お待たせ。乾杯。ご苦労。ビックス、すまん、説得しきれなかった。おっと、すまね。それで無茶すんな。大一番が控えてんだぞ。だからこそっすよね。ああ、誘いたいけど残念っす。何の話だっけ。こういうの久しぶりだね。本気クラウドがいると頼りすぎちゃうかなって。で、なんだっけ。追い出されてない。独立な、独立。ああ、おお、報酬ならあれ以上は出せないぞ。邪魔が入った。続きは。大変だったよね。もう1年か。早いね。お前らのおかげで。ごめんね。今はみんなと話がしたいの。ごめんごめん。それから？よせって、同じ覚悟を決めた仲間だろ。やっぱいざって時に背中を預けられるのはお前ら仲間だけだな。あいつらなんだ。右腕が銃の男。近くで見たって情報は上がってんだ。待ってりゃ必ずある。兄ちゃん、近所の人かい。まあな。右腕が銃になっている大男を知ってるか。この辺りに根城があるらしい。どうだろう。ふん、鋭いね。金の匂いを嗅ぎつけたな。500でどうだ。200、うん、300だ。まあいい。
じっくり聞かせてもらうぜ。こっちだ。文句あっか、見てんじゃねえ。大丈夫だろ。邪魔だ。雑魚どもの視線がうぜえな。ウォールマーケットとは大違いっすね、兄貴。兄貴は怖え人だぜ。逆らうなよ。死に急ぎてえなら止めねえけどな。兄ちゃんが先だ。心配ない。後ろから襲ったりはしねえよ。おい、男の居場所知っているんだろうな。二度も言わせるな。どうだろう。てめえ知らねえんだな。神羅の末端か。神羅も一目置くお方のアシスタントよ。だからどうした。やってやる。刻む。蜂の巣だ。見極めない。受けて立つ。これが銃の男の話だったな。あ、いや、なぜ探ってる。俺は命令されただけで、何にも知らねえんだ。だから命だけは。十分見極める。あまり。そんなに。神羅がバレット。俺には関係ないな。スラムの心得その1、部屋に戻るか。おい、このシミは血の跡か。いらっしゃい。うちの品揃えは状況に応じて変えている。お楽しみに。なんつって、はあ、話があるんだけど入れてくれない？じゃあ前置きはなしで。
今度は何の礼だ。次の作戦に押せなかったお詫び。あ、じゃないとしたらなんだ。取引か。いい感してる。でもこれ他のメンバーには内緒にしてよね。今夜のうちに解決しておきたい個人的な問題なの。今夜？そう、一緒に7番街プレートの7番街まで行ってほしいんだ。目的はみちみち話すから。俺は構わないが、明日は大仕事だろ。そうだけど、今やらないともっと大変なことになるから。ねえ、話は決まったってことでいい？うん。お。手付金代わりね。準備はOK？じゃあ夜になったら駅に集合。頼りにしてるよ。報酬は悪くない。鉄道、今夜はもうないぞ。奴ら終電を早めたんだ。というわけでバイクを借りてきたから、これで上行こうぜ。どうしてわかったの？ジェシー、様子が変だったっすよ。なんか俺たちと話してても心ここにあらずというか。かと思えばやたらとハイだったりよ。それにしたってどうして上へ行くってわかるの？何？私起きたまま寝言言った？両親の顔見ておきたいだろうなって思ったっす。図星だろ。いてててて。で、ほんとずうずうしいと思うんだけど、親のいない俺たちにも親孝行気分のお裾分けをだな。ふーん。クラウド、親は？え？ああ、いない。うんうん。じゃあみんなで行くか。親不孝の痛みを分け合おう。おみんな、新しい ID は持ったね。へい、姉御。行くぜ、野郎ども。よっしゃ、飛ばせ。了解っす。聞こえる？ああ。上に行く理由、リックスたちの想像とは違うんだよね。ほら、一番魔鋼炉の爆発、すごかったでしょ。魔鋼が誘爆した、そう言ってなかったか？うん、でもあれは願望。やっぱり私の責任なんだよね。設計図の指定よりも強力な火薬ユニットを乗せちゃったんだ。原因はどう考えてもそれ。それでどうする気だ？次に使う爆弾の火薬ユニットを差し替えるつもり。でもどうしても売人と連絡がつかないから、神羅の倉庫からいただいちゃおうかと。神羅の？まず無理だ。そこでクラウドの出番。通過。ここから厳しくなるから。どういうことだ？偽造 ID で身元はバレないけど、こんな時間にスキャンがあったら警備が動く。そういうこと。おいおい、マジっすか？でもクラウドいるし余裕でしょ。ねえ、バイクの運転わかるよね？ソルジャーはバイク任務も多い。さすが。じゃあ華麗な運転で私を酔わせてくれる？遠くを見てれば酔わない。楽しそうだな。そりゃあもう、だって一緒に危機を乗り越えた男と女は。殺すぞ。
私のこと守ってくれた？ついでだ。ありがとう。でもちょっとスピードが落ちてない？気にするな。振り切れねえ。そっちに行ったぞ。これ結構ピンチだよね。どうする？揺らすな。に向かうのか。ううん、車庫へお願い。ああ、2人のツーリングもおしまいか。俺たちもいるけどな。聞こえない。聞こえてるし。やらせるか。来い、クラウド頼む。お姫様になった気分。どけ。巻き込まれないように離れてくださ。楽しくなってきた。タイムリミットだ。巻き込まれる前に撤退するぞ。了解。どうしたんだろう。ソルジャー。
ってるのか。他に誰かいる。断る。ああ、聞こえない、聞こえないね。遅すぎて耳に届かないよ。何なのこいつ。いい質問だお嬢さん。私はローラ、今私の顔を呼ぶスピードジャスティス。聞こえてる。レディーの声は特別だ。タイヤか。安心したまえ。こんなに楽しいレース降りるわけがないだろう。おっと、あ、最後まで付き合うとも。どちらかが燃え尽きるまでね。それそれ。よっと。クライマックス対抗。ジェシー、ハンドルを頼む。え？え？どれ？だあ。あらら、ここまでか。残念。次は二人だけで勝負をしよう。さあな。約束だ。やったな。やったっす。まだ浮かれない。増援が来る前に隠れるよ。豪華。何の話だ。運転。勝手に採点するな。ご褒美欲しい。いらない。
やっぱり黙った。私いい先生でしょう。また黙る。ほら見えてきた。あそこから行くよ。残念。何の話だ。運転。勝手に採点するな。クラウドはもっと上手いと思ったのに。タンデムは慣れてない。次クラウドが後ろね。嫌だ。じゃあ次も私が後ろってことで。合格。何の話だ。運転。勝手に採点するな。ま、合格っつってもギリギリだけどね。知るか。もっと荒くてもよかったのに。あんたが落ちる。そんなにやわに見える。あ、あ、しっかり捕まってろ。あ、どうした。今、落ちたかも。なんつって